フルメイト。今回はクルーメイトです。部屋主なんで遅めに巻きます。チハヤヤーマン、チハヤーマン、間違えた、やば、おい、最悪やん。どうもー、はい、ナイボー、はい、ナイボー、あざーす。キッチン来い。あー、もうなんでキッチン来ないの。先端、これは絶対死んでない。よしよしよし。ナイスボタン。ナイスボタン。いいボタンだ。たまに。コックピットのタスクやって、金庫でボタン。よいしょ。で、パチやりたいな、でも。ボタンもいいけど、パチやりに行くか。ちはやさくやかな。あー、待って、サイドキックなっとる。あー。あら。あー。死んじゃった。そらね。あ、なるほど。見た方は。急いで切った感じですね。停電前かな。停電前にシャワーからアーカイブに上がっていきましたね。ほう、ラウンジか昇降機右に行ったか左に行ったか。じゃあムツさんとサクヤさんないかな。ないないない。電気室におった。サクムツ、エレ、エレ、うん、エレ、サクムツズズがエレキで、オッケー。サクムツズズがエレキ、はい。ちはやがエレキからメイン上がったんですけど、最後カキさんとすれ違ったかな。だからカキさんから白を出してもらえると。そうですね、エレキから来てるんで無理だと思います。はい、ハザス。ヤーマン停電前の情報を持ってて結構大きい情報やと思うんですけど、ラウンジの配線タスクしてる時に慎太郎さんと僕がタスクを一緒に配線してて、ラウンジのところで、でそこで夏目先生が貨物の方に抜けていってたんです。そうなんだ。で僕貨物脇で、誰も湧いてなくて、僕はそのまま最後アーカイブ入ってるんで、右側はヤーマン慎太郎さん。何秒前ぐらいですか。停電前。停電前か。なる前ぐらいです、ほんまに。うんうん。うんうん、っていう感じです。うん。だからその診察方向から入られてんとちょっと分かんないんですけど、停電会場を切る。はい、でもそれ以外はって感じですかね。僕目線。アーカイブからシャワー入るときに先端さんがシャワーの配線で、チャゲポヨさんもいたかな。はい。チャゲポヨさんさんとどこ行きました。シャワーのヘッド叩いて、でその後停電になったんで直しにアーカイブ昇降機入ってリフはしご降りたあたりぐらいで直りました。うんうん、はい。多分直した人が他にいるはずで。直したのは慎太郎で、貨物で直してます。で貨物側で死んでる可能性があるのか。昨夜ワンチャンあるか。昨夜でも。でも昨夜さんも、エレキ組だったら誰が一番ありそうですか。うんうん、一番右の昨夜さんが停電開けた時に診察室側から出てきたから、そう、あのエレキと診察の間ですれ違ってるから俺が。それは。俺は。あの右上のピッてやって下に下ってるけど。そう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 。まあ距離は、ね。診察側来てたらまあゼロじゃないって感じですか。カン君とカキさんは基本的にだと思います。僕より左側にいるから。うん、停電前、停電以降は。ふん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 、あーやばいやばい、あーやばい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 、違います違います、停電来いや、停電来い、もう無限停電してやるわ、無限停電してやろう。あ、オッケー、ベント使えるんやな。よしよし、あ
あ、うまくなってる、うまくなってる。よかったよかった。あ、うまい、うまい、うまい。俺、停電うまい。停電うまい。停電もうまい。やばい、直っちゃった。くっそくっそ、わぁ、よかったー。ね、ズズさん、ズズさん、ズズさん。はいはい。カキさん、人外っぽくない？カキさん、停電妨害してたよね、今。あれ、カキさんやってたの？これね、停電妨害されてて、僕、昇降機の右で直してたんですけど。いや、俺が直そうとしてたんやけど。右から綺麗に、下ろしていくタイプなんで、外、几帳面な方です。いや、そう。そう、だから、まあ、のすけさんがそう言うなら、のすけさんが妨害してたってことなんだな。僕は、全然几帳面じゃないんで、うん、僕、何そう。いやいやいや、言い返し方。何今の几帳面せんか。柿さん、新郎勢じゃなかった人。やばい。じゃあ、停電の妨害関われない方が、千早さんと福谷さんを、ミーティングで見てるんで、妨害に関われないと思います。ヤーマンもいます。ヤーマンさんも見てます。はい。はい、他が？慎太郎とパン君は貨物の配電盤前にいたけど、パン君は途中から離れてる。あ、俺。はい、離れました。僕も離れてる途中から。僕も昇降機右まで行きました。昇降機右のリフトのところに行ったタイミングでって通報です。まあ、あと停電妨害とは関係ないんですけど、今回貨物分けして速攻下の扉見たんですけど閉まってたんで、あのターンって停電が直ってすぐのボタンだったから、夏目先生が、ヤンマさんの情報正しいんだったら貨物より下に抜けてないですね。そうですね。だからそれは確かにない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 。俺も見てさんないじゃん。ので僕目線はほぼベルトぐらいしか。その僕はラウンジ貨物。コウズキさん。最初に言った。コウズキ。コウズキって間違えられがちなのにって言ってた。妥当だと思った。はいはいはい。すいません、負けました。何の勝負だ。え、それだったら完全に今のコウズキの流れで慎太郎さんのスイッチ完全に書き消されたんよ。あなので、はい、僕目線はベントぐらいしか。ラウンジ貨物で停電直して終わってるん で夏目先生見てないから、うん、下位置が金庫タスク前か貨物の下で、ベントくらいしかない、シャワー貨物のか、慎太郎さんからね。あか、僕がやってたのタク、うん、じゃあ慎太郎さんだ、うん、まあ、じゃあ、まあ、ってます。ええそうなの。いや、慎太郎さんか、シャワー室ベントの先端さんじゃないの、二択じゃない。あ、シャゲポヨさんもわかんない。あ、俺も。シャゲポヨさんも。あ、そうか。シャゲポヨさんもアーカイブかもしれないとか。いいぞ、俺の死にかけてる。慎太郎さんの表じゃん、これ。僕は投票してないですよ。ヤーマンもタスク終わります。早っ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 。スゲームツーね。スケさんセリフじゃない？セリフじゃないかな？セリフかと思ったわ。さあ、勝負だ、のすけさん。のすけさん勝負だ。あれ？やば。あー、マジか！すごい！うますぎる！マジ？もう、カキさんが人外はとりあえず確定です。僕は目線で。なんで？え？貨物の停電前で、開いたら全部下ろしてました。綺麗に、几帳面に。人が反応できない速度で僕全部上げたんで。はい、いや、それは逆です。結局、俺か、のすけさんってことになるんですよ。そうですね。そう。なんでなんすか？まあ、実際の話しよう。しますか。はい、そう、パンチャゲの。パンチャゲ。誰も見てない。誰も見てない。小屋さんは、キッチン巻きです。すごい、覚えてる。あ、待ってよ。あれかな、パン君は、確かアーカイブ脇で速攻右行っとった。いや、アーカイブおらんかったと思う。おらんかったっけ。さんと、ヤーマンさんが、エンジン左いたんで、その2人の話は聞きたいかな。ヤーマンはですね、最後千早さんと先端さんとすれ違って、僕は最終、展望デッキにいます。結構なんだ、はい。で、停電解除やろうとしたら全部下がっていったんで、もうやめてダウンロードタスクして、今もうタスクは終了しました。で、キッチン脇っていうことなんですけど、展望デッキはもう扉が閉まってた状態だったんで、
ヤーマンが開けてっていう形だから、多分そんなそうなるんであればセキュリティの方に走ってんかなと思いますね。あ、今ちょっと電気が席入ったぐらいですけど、そこでは死体みたいな。あ、ちょっといいっすか。うん、はいはい。え、山さんどこの扉閉まってました？展望デッキの下の方、下が閉まってました。絶対嘘じゃん。だって入れないじゃん。じゃあ、で僕が開けて入ったということですよ。ああ、そういうことか。はい、そういうことです。入ってんのにずっと閉まったまま。ああ、違います違います。デッキを僕が開けて。幽霊ってこと？僕が開けて。デッキ、これ結局どうなんですか？うん、すんなりやばいから。カキさんはでもね、サイドキックだと思います。キルしてこなかったんで。まあ、それでも釣っていいと思いますけど。釣っていいと思います。カキさんが人外なんで。じゃあごめんなさいね。もうカキさんが反応できたので全部俺が開けたから。100%のスケさん。いやしょ、負けるわけがないね。100%のスケさんなんでね。人狼殺やってましたか、この人。これもう最低やで、ガチで、ガチでのっけさないやけど。そう、ジャッカルが。ガチでのっけ。やっぱり生、やっぱ選んだ方がいいな、普通に味方にする人は。まあ、これは、天壇さんの任命ミスということで。うん、ああ、これ人生ミスやね。人生ミスやね。いやいや、キルフェースが遅かったから、停電妨害して。まあまあ、いや、そうです。だと思ってよ、キルさせるために停電妨害したんですよ。でもキルってで、そう、でもあの時キルが起きなかったから。そうね、あれでゼロキル、とりあえず押しました。とりあえず押しました。ナイスボタン、書き楽しいかと思います。うんうんうん。千早さんの動き俺まだ聞いてない。おい、エンジンでヤーマンさんが左へ抜け、武器庫の扉を開けてるチャゲさんと先端さんに、自分はエンジンからミーティングへ。ミーティングで最後、ズズさんが一番右のタスクやってたと思う。長いこと。合ってますね。合ってます。以上。はい。他なんか右とかで侵入されてる人とかがいれば結構絞れそうですけど。チャゲさんポスター。ピアが貨物でタスクやってる間に、下抜けようとしたタイミングでカキさんが上に上がってきたんですけど、貨物の扉が閉まってたので、こいつ弁当やなと思ってに早速逃げて。やっぱサキヤさんインポスターだわ。そうだよね、そこは誰も見てないです、診察電気は。あ、そうなんや。あれ電気僕いましたよ。のすけさん、カキさんって下から来ました。のすけとカキさんアーカイブ脇で、僕はラウンジ貨物って言ってんけど、カキさん見失って気づいたらもう貨物にいたんで、弁当はあると思います。あってそう、サキヤさんの言ってることが。うん、あっててもおかしくないと思う。右っぽいですね。その那須家さんと桜屋さんと千早さん、辻さん弾けそう。はい。と辻さんと慎太郎さんは。僕もそのターン貨物脇で、桜屋さん見てますね。で僕は速攻で下側に抜けてセキュリティのカセットテープ前で終わってます。あ、そうなんだ。桜屋さんはどうですか。はい、今見合ってますか。入った、あ、貨物脇は合ってます。あ、OK です。で、あと六つさんは、六つはアーカイブ脇でそのままシャワーメインホールエレクトリカルでずっとガチャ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 やってました。あ、まあ届かなそうな。基本ヤーマンさんかちはやさんで、うんうんうん、ワンチャン石油です、慎太郎さんで、ワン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 、いい感じじゃん。ギツさんが弁当ぐらい、いい感じだけど、ちょっとタスクが、うん、あれ、センターなんだっけ、どうなんだっけ、ごめん。僕キッチン脇でエンジンメインですね。あ、エンジンメインなんだ。はい、ヤーマンさんタスク、タゲさんって武器庫のタスクされてましたかね、先端さん。今日する追放しないとやばいっす。あ、するの？しないとやばいっすよ。三人外ですよ。八人三人外です。タスク、僕タスクもう次終わります。スキップしちゃった。僕はスキップしてもでもいいか。はい。ね、ヤーマンも終わってます。あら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 。はい、まだ終わって終わらねえ。大丈夫大丈夫。いやー、8人2人外でやんの。あらー、え、ここ釣り場面だった今のって、3人外なら釣り場面、うん、8人3人外なら3キルで PP。 でもそれ若干協力する世界線の PP だから半 PP、 あ、難しいよね。クルーの勝ちが、結構絶望的にはなっちゃうから。あれだよ、今、うん、みんな、ターン結構経ってタスクが進んでるから、タスク進行でもいいと思う。はい、お願いします。はい、タスク進行でいくか。一人外連れてるだろうし、あまあまあまあ、サイドキックだからあんまペースは変わんないと思うけどね。わかんないけど、まあでも食い合いが発生すると思うんで、とか、うん、そうですね。インポスター生きてたら決着つかないから、そんなにタスクできそう、
あれ最初の事件の時ってのすけさんの場所だけ俺ごめんなさいちょっとメモリ忘れてるんですけど、ミーティングです、僕がボタン押してます。最初はそうまあでも釣るとしたら誰なんでしょうね、もしするとしたら。僕の千早さんなんかなと思ってごめんなさい、すごいシンプルな話なんですけど、のすけさんが、はい、サイドキックじゃないって言える理由って何すか。結局停電の話って几帳面、どっちも二人几帳面だからか。僕几帳面じゃないからです。柿さんが几帳面で、のすけさん発信で柿さんがあまりにも怪しすぎるから、はい、そうで、あとチャゲさんも確かね、うん、なんか怪しいって言ってた、なんか絶対停電妨害してるやん柿さんみたいな話してたんで、チャゲさんインポスターなのにそれ言ったの、うん、結局チャゲさんとパン君の死体ってどこかわかんないんだよね。わかんないです。チャゲさんは左でしたっけ。チャゲさんって切られたんだっけ。切られたんだっけ、チャゲさん。周辺だと思う。チャゲさんは左で切られてるって話。パン君はパン君はアーカイブ切って。パン君も左で見たかも。あれさ、あれアーカイブで見たって言ってたやつ、あの柿さんっていう人。あ、柿さんか。もう全然信じないくて大丈夫です。あ、はい、チャゲさんとのすけさんが、例えばね、例えば、ジャッカルと、はい。サイドキックだった場合、うん、あ、はいはいはい。ジャッカルとサイドキックだった場合、チャゲさんがインポスターに切られて、柿さんをするみたいな流れになったらまずいなと思ったけど、あんま考えなくていいか。でもヤーマンさんか千早さんか、あ、まあワンチャンセンターさんって感じ。まあセンターさん全然あると思うし、僕もセンターさんあるんかなって思ってるんですよ、うん、そう、僕発信ですよ、チャゲポヨさんの話は、うん、出さなくて。まあヤーマンさんは僕めちゃくちゃ白く、ね、うん、心象いいです、とてもはい、心象いいです。まあ、これとてもいいです。めっちゃドア開けてるこの人すごい、マジで。まあでもジャッカルはあの秒数たまるんで、のすけさん、あ、はい、ほんまや、うわ、人外やばこいつ心象悪いです気まずりで、はい、そんな運転算定すんのエンジン上がってミーティング行く途中でエンジンの真ん中でパンク見たよ。あら、だから左にいると思うよ。あらら、あらら、おろろ、おろろ、あらら、あらら。まてか、チャゲポヨさんインポスターなのに停電のとこ攻めてきたんや。うん、白を取りに行こうと思って、だってどうせジャッカル陣営だと思ったから、うん。なんで LINE 教える流れになったんですか。確かに。なんだっけ。あ、なんかゲーム実況者は LINE を交換しないみたいな講習があったんですか。なんか、そう、ディスコードばっかだよね、みたいな。あら、ズズー、はい、ズズさん、千早さんがやってましたね。あ、そうなんだ。一応ここで、場所はエレキの7番かな、橋が降りたところ。僕が橋が降りた瞬間レポートされました。下へと千早さんがいて、うん、そうなんだ。タスクどうですか。あと1、終わってます。次のあります。終わってます。まあまあ2、3個くらいだった。あ、もう全然ね、試写後入社0でしょ。いや確かに。あ、じゃあ6つ3終わってますね。はい、じゃあタスク進行。でも終わりそうです、ね。ああ、まあタスク無理な人がいないんだったら無理でする必要ないかな。はい、そうですね。うん、まあ2、3個やったら、うん、いいですよ。全然30秒以内とかも終わらなそうだったら言っていただければ。30秒以内は多分大丈夫だと思いたい。でも1分ないこれって負けまで。うん。最悪30秒で終わるよ、うん、これって食い合いとか発生したら、うん、そうだね。まあそうか、まあだからジャッカルがキルしてインポスターキルでジャッカルですね、ジャッカルが殺されたらぐらいかな、うんうんうん、10秒だったら。そうめちゃくちゃ連携してインポスター勝たせないとない。ちょっと何言ってるかわかんないですとりあえず釣っちゃダメなの知らんけど、まあ一応パン君の情報出しがめっちゃ遅かったのと、あとはまあ山田さんと千早さんだったらどっちが怪しいかって感じで、うん、今まあ左の両方とも左なら余計千早さんの方が怪しいかなってところ見てほしいかな。うん、僕でも千早さんがジャッカルやった時に千早さん釣った後インポスター2キルで負けると思うんで、まあ、それは逆に釣らない方がいい気もしなくもないです、うん、いかがでしょうか。千早さんってジャッカルなのかな。スクを皆さんに頑張ってもらいます。うん、うわ、マジ千早さんに入るんだ。よしよしよし、頑張ります
僕が勝たせてあげますよ。声出してこう、いけるよ。野球部か。あら元気やな。野球部か。すごい野球部なんかな。野球部ちゃうやろあの声は。なんか卓球部っぽい。あいや。あ武器姉妹なんだ。いや。武器姉妹です。外でやる部活だと思うけど。うん俺もそう思います。ナイス。ナイス。ナイス。俺だよ。全然違うやん。全然違う。俺だよ。何もかもちゃうやん。何もかもちゃうやん。びっくりしたわ。できる夏目のキルなんだけど、夏目ラウンジに行った後に引き返してるんですよね。戻ってんか。さあ、キャラなんだから。もう昨夜さんだと思ってた普通に。戻ってアーカイブにいたってこと？戻ってリフト右に行った。ああ、なるほどね。ああ、そういうことか。申し訳ない、僕が。わあ。おもろい。ヤマさんがいい感じに。そっか、初的な。と紛らわせてくれたから。しめしめと思ってたんですけど、いやー申し訳ない。もう慎太郎さんが黒く見えちゃってた僕の目線、申し訳なかったです。もう、まあ、そうだ、チャゲさん知るんだろ、センターさんが僕になっちゃう。そうそうそう、もうそっちどっちかかな思ってて、うん、ちょっといいっすか一つ。はい、僕ちょっと今企画やってて、あの停電中あサイドキックかを連打してなんかあっ外れきませんようにと思って、あ連打したらカキさんになって、うわ、外れたと思って。ひどい。見せ離せない。ちょっと言い過ぎたなと思ったんですけど、あれマジでカチカチでただ釣られていくって外れでした、ね。いやいや、あのね、でもね、あのキルペースの。そういう男ですから。あのキルペースの遅さだと、ちょっと無理だなって思ったんで、停電妨害して、どんどんキルしてもらおうっていう作戦。そうそうそう。キルしてないご主人様が悪いって感じで。そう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 。まあまあまあ、40秒ぐらいだね。